3:07, the artillery units were given the order to open fire, and from this point onwards, the skies above Los Angeles erupted like a volcano. The Battle of Los Angeles, also known as the Los Angeles Air Raid, was a mysterious battle between the U.S. Army and an unknown squadron of strange aircrafts that took place in February the 24th, 1942. Add to this mysterious incident, Bill Henley of the Los Angeles Times declared, "I was very far from the site without being able to identify it. I bet there were numerous shots on the object." Peter Jenkinson, the Los Angeles Herald Examiner, said, "I could clearly see the V formation of about 25 aircraft silvery moving slowly on Long Beach. What was that object which flew over the night Los Angeles?" 1942年2月24日から25日にかけてロサンゼルス上空で大変奇妙な事件が起きました。ロサンゼルスの戦闘という事件です。その事件についてロサンゼルスタイムズのビル・ヘンリーは、私にはそれが何であるかわからなかったが、無数の高射砲が発射されたことだけは事実だと書いている。またロサンゼルスヘラルドのピーター・ジェンキンスは、ロングビーチの海岸を約25機の飛行機が V 字型の編隊を組んでゆっくりと飛んでいくのを見たと書いている。その夜、ロサンゼルスの夜空に現れた物体は何だったのか、本当に風船だったのか、あるいは飛行機だったのか。広し林、浜松シティ、ジャパン。Hey YouTube, it's Rick from Look Now TV. Check out this awesome UFO video. I was on an American Airlines flight from San Jose, California to Houston, Texas on October 30th, 2015, when I noticed a blinding bright light in the desert near Luning and Gabs, Nevada. I watched the object as the plane advanced. I saw a large silver disc that appeared to be in the middle of the desert. The disc was shooting orb-like lights into the air. The disc itself had multiple lights that were blinding to the eyes. I pulled out my phone and I took pictures until my phone died. I had a full battery, but was only able to get 6 pictures before my phone was depleted. The captain never said a word and the plane advanced until the object was behind the mountain range. No other passengers seemed to notice the disc or comment on it. Initially, I thought it was a satellite, but now leave it up to your interpretation. What do you guys think this is?Only one single photo sometimes can be the key to solving a huge mystery. The picture taken when Ms. Weiss-Lucky came to my seminar solved the huge mystery of Apollo 11 and Apollo 13. たった一枚の写真が巨大な謎を解く鍵となることがあります。鈴木 Y さんが私のセミナーにおいでになるときに撮った写真がアポロ11号とアポロ13号の謎を解いてくれました。広し林、浜松シティ、ジャパン。The U.S. government declassified 3 top secret videos of unexplained aerial phenomena in April 2020, confirming that clips that
first surfaced in 2017 are legitimate. The Pentagon says it can explain three previously leaked videos of supposed UFOs, and the explanation is simple. They are real, and they are still a total mystery. The UFO here shown resembles the one very much, the one which was shot by Taro Yamamoto over Yokohama on May the 3rd, 2015.2020年4月、ペンタゴンは3本のトップシークレットの UFO 動画を公開しました。そのうちの1本は2つの球でできた2球型 UFO であると私は判断しました。去る2015年5月3日、山本太郎氏らによって撮影された横浜上空に現れた UFO と大変よく似ています。広林、浜松シティ、ジャパン。And here is my pleasure to show you the one again, captured over Yokohama, an UFO which was flying so fast. 球形 UFO は世界中で広く目撃されています。月面でも、そして国際宇宙ステーションでもです。球形 UFO の特徴は、その飛び方が大変速いということです。人間の目では捉えられないほど速いと私は考えています。横浜上空に現れた UFO を改めて皆さんに紹介します。これが2015年5月3日、山本太郎氏たちが乗ったヘリコプターの中から撮影された UFO ということになります。2級型になっている点に注意してください。で、この UFO と酷似していると言ったら良いのか、同じと言ったら良いのか、それは分かりませんけれども、2017年、アメリカの空軍がですね、このような UFO を動画に収めていました。そして2020年の4月にペンタゴンの方から、UFO であるということでですね、リリースされた映像です。比較してみてください。大変よく似ているのが分かります。同じものなのか、それともそうではないのか。続く動画の中で2015年5月3日横浜上空に現れた UFO の、詳細な検証をですね、皆さんにご覧いただきます。 Bye for now. Are you back to the target? No, it's
Hello, this is Hiroshi Hayashi, Hamama City, Japan. For skeptical people, this is an UFO. Some people say that verification of existence of UFOs is impossible, since UFOs are kind of phenomena about which we are unable to verify. Is that so?Hiroshi Hayashi would like to make an attempt to challenge those skeptical people and would like to verify the existence of UFOs here in this video. UFO の検証は不可能と言われています。本当にそうでしょうか?検証できないのはそれだけの検証能力というより検証しようという熱意と意欲がないからだけではないでしょうか?UFO の話を聞くと、あれこれ理由をつけては、それを否定する人は多いですね。そういう人たちを総称して、懐疑主義者と言います。信じられないというよりは、信じたくないのです。そうした心のブレーキが働いて、それを否定しようとします。が、問題は、そういう人たちにあるのではなく、UFO を目撃した人たちにあります。私たちは見たというだけで、それを検証し、相手の人に伝える努力を怠っています。もっと言えば、検証しようともしない。行動もしない。第一、検証の仕方を知りません。で、相手の人たちは見ていないのですから、信じろと言っても無理です。林博士は UFO の検証に、このビデオを通して挑戦してみます。最近の目撃事件をテーマにそれを考えてみます。で、今皆さんにご覧いただいているのは、去る2015年5月29日に、口の選び島の火山が爆発した時の様子です。そこにはこのような UFO が映り込んでいました。この UFO で注意していただきたいのは、真直線的に飛んでいるということ。そして、時々ポッポッとなってますかね、尾を引いている点です。まあ、これについてですね、鳥説、飛行機説、ヘリコプター説、風船説、それからドローン説まであります。で、これは2013年の11月24日にジェレミー・トーマスという方が天体でですね、望遠鏡を使って天体を観測中に偶然捉えた UFO の動画です。下の方へ動いていくのは、これは地球が動いているためと考えられます。で、このジェレミー・トーマスという方が撮った動画で注意していただきたいのは、ゆっくりと回転しているということですね。この回転速度を上げますと、ひらひら感が生まれますね。で、これは鳥かというと、鳥ではありませんね。飛行機かというと、飛行機のはずがありませんね。もちろん、ヘリコプターでもありません。というふうに、消去法的に考えていくわけです。風船ではありませんね。もちろん、ドローンではありません。あるいは、画像のエラーによるものでもありませんね。というふうにして考えていきますと、これは UFO ということになりますが、それだけではないんですね。もう一度これを見てください。ゆっくりと回転しています。まっすぐ飛んでるわけではありませんね。この回転速度を上げますと、ひらひらとした感じが生まれるのではないでしょうか。つまり、口の選び島の、まあ、火山の前を区切った UFO はですね、まあ、こういう形で鳥とも見えなくはないということで、鳥説が生まれたのだと私は考えています。拡大してますとこうなります。さらに5倍スローにしてみます。まあこれだけでは形がよくわかりませんが、というのは光の集合体のようにも見えるわけですね。そこで先の口の選び島をですね、飛んでいく UFO と比較しています。左がジェレミー・トーマス氏が偶然捉えた UFO の像です。やはり回転している。まあ、左の方はね、回転速度が遅いから、ひらひら感はそれほど強くありませんけども、もっと早く回転すれば、ひらひら感が生まれると思います。ということは、右の、口の選び島の火山の前を横切った UFO は鳥ではないということですね。回転しているがために、ひらひらと見えると。それで、5月3日、2015年の5月3日、横浜の港未来の上を、で撮影された UFO です。2倍スローにしてみます。
この線に沿って飛んでいきますから皆さん注意してください。見えましたね。もう一度やってみます。今度は3倍スローにしてみます。矢印のところから飛んでいきます。そして、今度は10倍です。まあ、こうして見ますとですね、もちろん飛行機でもない、ヘリコプターでもない、鳥でもない、風船でもない、ドローンでもない、残るは、まあ、いわゆるインターレース説ですね。いわゆる画像、まあ、飛翔体が早く飛んでいるために、画像が分解するというわけですが、それほども早くはないんですね。中途半端と言いますか。これがまあ、右の方がですね、元の、まあ、画像から、山本信子さんが、静止画に起こしてくださったものです。ね、これがその物体なんですけども、まあ、果たしてこれが、鳥なのか。まあ、鳥には見えませんね。仮に1個であるとしてならば、球体の UFO ということになりますが、まあ、2個か1個か、まあ、どちらでも UFO ということには間違いないわけです。ヘリコプターでもありませんね。そして風船でもありませんね。まあ、確かに進行方向の方からこれは物体飛んできてきますけども、速度が速すぎます。もちろんドローンでもない。そうしますと、インターレース説がここで生まれてくるわけです。いわゆるまあ、画像処理の段階ですね、二つに分けるわけです。インターレースというのはどういうのかと言いますと、被写体をですね、まず二つに分けるわけですね。操作線を入れて分けるわけです。そういうまた合成するわけです。最初から一つに取るのをプログレッシブ方式と言います。まあ、これインターレースによってこういうものが生まれたと。で、この場合、インターレースでは、きちんと等間隔に、画像が分かれるみたいですね。まあ、しかし、右の方はよく見ていただくと分かりますように、ラインと太さが違いますね。いわゆる画像の分解ではないということです。これは、ランスケさんが届けてくださったんですけども、ストップモーションにしてみますと、このように、まあ、ピンポン玉が飛んでる途中では、横のしましまが入りますから、この横のしましま線を捉えて、インターレースだというふうに考える人もいらっしゃるみたいですね。で、120分の1にしますと、こういうふうに。まあ、この程度ではまだ、空中では、なってますか、画像が2つになりませんね。で、50分の1秒にしますと、このように、画像がだんだんブレてくるわけです。で、25分の1、まあ、普通のビデオカメラの、まあ、速度で、分解能力ですね。で、やりますと、こういうふうに2つに分かれてくるわけですね。しかし、拡大しますと、このように見えるわけでして、なってますか、連続性があるわけですね。ベタッとした感じになるわけですね。で、これと、横浜の上空で撮られた UFO の写真と比べていただきますと、明らかに違うということです。真ん中でくびれて線が入ってますね。インターレースの場合は、まあ、速度の、シャッタースピードのスピードにもよりますけども、入りませんね。まあ、ご覧ください。そしてさらに、シャッタースピードを落としますって、まずか、落としますと、このように今度は完全にブレてしまうというわけです。なあち、私はこれはインターレースゴーストではないと判断いたしました。ランスケさんどうもありがとうございました。で、これが、ジェレミー・トーマス氏が、天体望遠鏡で捉えた UFO です。で、これと横浜の上空に現れた UFO と比較しています。で、ここで奇妙なことに気がつくわけですね。この横のラインがですね、しましまが同じ4本ずつだということです。これは後でお見せします。アポロ11号が捉えた、UFO も、はっきりはしませんけども、4本と見ていい画像があります。で、上と下に何かしらね、こう、蓋のようなものがついているということです。で、これは5月2日、チリのカルブコ火山で、撮影された UFO です。ところどころでストップモーションにしていますから注意深くご覧ください。で、これはそれほど速い動き方はしてませんね。まあ、ホバリングっていう状態です。が、静止画にしていますと、やはり2個の球体用の、まあ、UFO がくっついているのがわかります。まあ、こうして連続性を持ってですね、検証していくわけです。見たというだけじゃなくて、過去に持って、私たちが持っている資料を照らし合わせて、こうして UFO の存在を、まあ、なんて言いますか、検証していくということですね。それが私のやり方です。で、まあ、ズーム、カメラ引きますと、このように、まあ、見なくなって、アップしますと、こういうふうに、まあ、見えてくるわけですね。で、やはり、2個。相手の方はですね、この UFO は、やっぱり回転してるんでしょうかね。1個になったり、2個になったりしますが、これはカメラの繰り返しますけど、プレイではありません。もちろん、インターレースでもありません。ということを確認してくださいね。で、かなり高度を飛んでますから、これが、まあ、ドローンであると。
ことはもう、そのような書き込みをなさってくださった方もいらっしゃいますけども、ドローン説はこれで吹っ飛んでしまいますね。で、検証してますと、今このカルブコの火山で、撮影されたこの UFO は鳥ではありませんね。飛行機ではありません。だいたいこの辺り行きますともう火山灰が飛んできますから、ね、大変危険ですね。ヘリコプターにしてもそうです。それから風船ではありませんね。動き、まあないことはないわけですね。そしてもちろんドローンでもない。で、これはもちろんインターレースではありませんね。ピンポン玉のような動き方をしているわけではありません。で、もう一度オリジナルの、まあ、動画を見ていただきます。こちらの方はストップモーションが出てませんから、皆さん自身で、まあ、なってますか、判断していただくということですよね。これはフェイクかフェイクじゃないかということですけども、ここまではフェイクではできませんね。そして消えます、消えたというかね、引きますところに消えるわけですね。まあ、会議派、スケプティカルな人たちはこれをフェイクだと言うでしょうね。それで、次の、今度は、11号、アポロ11号のオルドリンが、目撃して、それをカメラに収めた UFO です。あ、そこで見たものは見たと、オルドリンもそう言っています。3倍、これはスローです。ブレが激しいというのは当時はね、まだ、ビデオカメラもデジタルカメラもない時代でした。で、これを、オールドリンは、何かと、まあ、指令センターに連絡して、ミッションコントロールに連絡してるわけです。これは鳥ではありませんね、宇宙ですから。もちろん飛行機でもありません。ヘリコプターでもありませんね。風船でもありませんね。地上であれば風船説が生まれたと思います。もちろんドローンは1969年にはまだありませんでした。もちろん、これはね、いわゆるそのフィルムカメラで撮った写真ですから、インターレースではありません。で、もう一度見てください。これがオリジナルの速さの動画です。バズ・オルドリンが撮った動画ということになります。かなり至近距離にあるということですね。そして、ニコの球体用の UFO がくっついているということです。まあ、それについてですね、アメリカでは、ドクターの肩書きを持つ方が堂々とそれについて論じています。About, the object reported by the Apollo 11 crew. It was obviously an unidentified flying object, but such objects were not uncommon. もう一度お聞きください。About, the object reported by the Apollo 11 crew.It was obviously an unidentified flying object, but such objects were not uncommon. もう一度お聞きください。About, the object reported by the Apollo 11 crew. It was obviously an unidentified flying object, but such objects were not uncommon. 何も珍しいことではないというのですね。で、これが5月3日に横浜の上空で捉えた UFO。下が、2013年の11月24日に捉えた UFO。そして、左、内場上が鹿児島の口の選ぶ島で捉えた UFO ですね。そして今日は、まあ、紹介しませんけど、ワシントン DC で捉えた UFO も、2個ずつの球体になっています。そして下が、チリのカラブコ山の火山の爆発の時に捉えた UFO です。Hello, this is Hiroshihayashi, Hamama City, Japan. Today's story is about double sphere-shaped UFOs which have been witnessed all over the world, such as in Yokohama, Washington DC, Kuchino Erabujima Island, Kagoshima, Japan, Kalibuko, Chile, and so on. These UFOs have been witnessed independently to each other,And, as far as I know, witnessed by those who knew nothing more about other sphere-shaped UFOs than the ones which flew over their own skies.
The flying object was the one seemingly flying over Minatomirai, Yokohama, Japan on May the 3rd, 2015 or on the Constitution National Day of Japan where more than 30,000 people gather together. Very strangely, none of the people on the ground noticed the flying object and even the crew in the helicopter did not.Though the object apparently just passed by the helicopter. It flew away so fast that no one caught a sight of it. A bit time later, Miss Nobuko Yamamoto noticed that something was flying away by the helicopter and she magnified the object in surprise. There she found the unknown object flying away by the helicopter.What was it? And in this video, I also would like to talk about a strange object which flew in the sky on the day when a volcano erupted in Kuchino Erabujima Island, Kagoshima, Japan on May the 29th, 2015. Some people say it was a bird. Some other people say it was an airplane. Or some other people say it was a quadcopter drone.But more people are hesitant about saying it was an UFO since it was an UFO itself too much. Here in this video, I'd like to demonstrate these here are all UFOs or double sphere shaped UFOs.2015年5月29日に口の選ぶ島の火山が爆発しました。その時の様子はあちこちのテレビで報道されました。が、あるテレビ局が報道した映像の中に不思議な物体が映り込んでいました。噴煙の前を横切る謎の物体がカメラに収められていたのです。で、それについてのビデオを制作しましたが、画像が荒かったせいもあり、大方の意見は鳥だろうということでした。が、その物体は真一直線に飛んでいました。部分的に後ろに尾を引いていました。鳥には私には見えませんでした。もちろん飛行機でないことは一目してわかります。が、鳥のように羽ばたいているかのようにも見えました。だから鳥というわけです。で、私は鳥説を認め、少なくとも鳥ではないということが証明できない限り、鳥説を認めざるを得ないという状況になりました。が、そんな時、すかさず、助け舟を出してくださった方がいらっしゃいました。東京にお住まいの山本信子さんです。同じ頃、同じものが横浜の上空を飛んでいました、と。議員をなさっておられる息子さんが、ヘリコプターで5月3日の集会を取材している時のことです。そのヘリコプターの前を不思議な物体が横切りました。で、当初、山本さんもそれは鳥だろうと思っておられたということです。が、画像から写真にし、拡大してみたら、そこには2つの球体用の物体が写っていたというのです。ここにお見せするのがその物体、つまり UFO です。これについては、すでに検証してきましたが、さらに調べてみると、2013年に、ジェレミー・トーマスという方が、望遠鏡で星を観察しているとき、同じような物体をカメラに収めるのに成功なさっておられることが分かりました。ジェレミー・トーマス氏は、2個の球体物体と呼んでおられます。で、横浜市の上空を飛んでいた UFO と比較してみると、横島の数が、それぞれ4本であることなど、1点が多いことが分かりました。このビデオは、第一義的には、横浜市上空を飛んでいた飛翔体が UFO であること。第二義的には、口の選ぶ島の火山の噴火の前を横切っていた謎の物体が、消去法的に UFO であることを証明するためのものです。どうかそういう視点でご覧ください。
長い前置きになりましたが、今皆さんにご覧いただいているのは、ジェレミー・トーマス氏が星空を観察しているときに偶然捉えた UFO の動画です。で、この、まあ、UFO を見ますとですね、私たちは形を分解することができません。まあ、光の集合体に見えるわけですね。が、この飛翔体といいますか、UFO と横浜の上空を飛んでいた謎の物体と比較していますと、その形、輪郭がはっきりとわかります。左が、ジェレミー・トーマス氏が望遠鏡で捉えた UFO ですね。そして、右が、横浜市の上空を飛んでいた謎の物体です。山本信子さんが届けてくださった写真です。元の、まあ、ビデオから起こした写真です。で、この横島の数を数えてみますと、共に4本なんですね。一致します。ということは、まあ、上にある、まあ、突起物、そして下にある突起物は、左の黒い部分と一致するということになります。これらは同じ UFO であると私は判断しました。今度は最後の部分だけ10倍速にしてみます。まあ、この飛翔体は動いているかのように見えますが、雰囲気からして、まあ、地球の方が動いているために相対的に望遠鏡に映った物体が動いているとも考えられます。ただ、ここで注意していただきたいのは、ゆっくりと回転、って言いますか、これ10倍速ですからね、回転しているという点です。つまり、くるくると回っているということですね。これが、ひらひら感を生み出すものと私は考えました。で、横浜の、いわゆる、まあ、ダブルスフィアの UFO の話に戻ります。これは、山本信子さんの息子さんがですね、現在、議員をなさっておられます。そして、2015年の5月3日、横浜の港未来でですね、まあ、集会が、憲法集会があった時に、それをヘリコプターに乗って空から、まあ、取材報道をなさっておられた時のものです。その時に、謎の物体が、この画面を横切ります。注意深くご覧くださいね。まあ、ともかくも、この謎の物体が飛んでいったわけですけども、まあ、もちろん、山本信子さんの息子さんも、それから集会に集まっていた3万人の人たちも、それに気づくことはなかったそうです。で、後でこのビデオを見ていたときにですね、何か鳥のようなものが飛んでいると。そして、拡大してみましたら、とんでもないものが映っていたということなんですね。まあ、下に見えるのが今その集会で集まっている人たちです。現在、横浜の上空を飛んでいます。まあ、ビデオ、動画をですね、早送りで見ていただいていますけども、こうして、まあ、旋回中に、とんでもないものが飛び込んできたというわけです。まあ、しかし、この物体は、まあ、世界のですね、UFO 研究家の常識をひっくり返すような事実を含んでいました。まあ、なんて言いますかね、口の選ぶ島の UFO が、鳥であるという説が有力になってきまして、私もまあ鳥でないという証明ができませんから、鳥説を認めざるを得ないという状況の時にですね、山本信子さんが、それならば私はこんな、まあ、資料を持っていると言って、わざわざ届けてくださいました。ではここを注意深くご覧ください。ここの丸の部分から現れます。そして左の方に流れていきます。ここですね。いいですか？早いですから。瞬間ですからね。はい、いいですか？今ここ行きましたね。ストップモーションで見ていただいています。そして動いてここ行きましたね。まあ、要するにこう、目には止まらない速さだったということですよね。ついにここ行きました。そしてこのあたりで形がわかりますね。二つの球体がくっついているかのように見えます。そして、左の端の方に消えていきます。瞬間ですね。で、これは何かということですけども、いろんな方からいろいろな、まあ、説をいただきましたが、右が山本信子さんが元の動画って言いますかね、ビデオから起こした写真です。
で、口の選ぶ島の UFO をもう一度見ていただきたいんですけども、まあ、現在、YouTube で配信されているのは画像が荒いですが、しかし、この、まあ、方のですね、画像を見ますと、極めて、まあ、よく言ってます。解像度が高いということになるわけですね。皆さんわかりますかね？ずーっと、何やら物体が飛んでいきますね。拡大したのをまた見ていただきますが、ここなんですね。まあ、これが鳥、飛行機、さらにはドローン説ですね、ドローン説も出てきました。まあ、飛行機でないことはもうわかりますね。で、ひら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 してる感じがしますね、確かに。で、これをもって鳥だと言うんですね。しかし、尾を引いてますね、部分的にシュッシュッと後ろに。そして、全体として形が丸っぽいことに注意してください。で、これだけまあ、ひらひらしてるということはですね、小型の鳥ってことになります。小型の鳥っていうのはそれほど直線には長くは飛べませんね。で、大型の鳥の場合は羽ばたきますから、上下に左右に揺れますが、私はバードウォッチングいつもしてますけども、まあ直感的に鳥ではないってことふうには確信しています。が、しかし、鳥だって言われますとね、逆に鳥ではないとは言えない。これ尾を引いてますね。シーブからご覧ください。かすかですけども、尾を引いてます。で、丸いですね。で、これを鳥というかどうかという問題なんですよ。で、まあ、否定派の方たちは鳥だってことで、まあ、で、片付けてしまわれるわけですけども、私は鳥ではないと思います。つまり、私がどうこうということよりもですね、この画像をご覧になった皆さんが判断なさってくださればいいんじゃないかと思います。飛行機か鳥か。ドローン説が出てきたのには驚きました。まだドローンというのはですね、はっきり言えばおもちゃ的な存在の段階ですからね。まあ、後でお見せしますが、ドローンではないこと、あるいはドローンではこれだけ早くは飛びませんし、まあ、なんて言いますか、まあ、コントロールできる範囲を飛ぶということですね、要するに。それで、鳥ではないと。で、ドローンでもないと。いうのが、私の、まあ、結論です。無理にこれは、UFO に結びつけようとしてるわけではないんですよ。消去法で考えると、UFO ですね。まさに未確認飛行物体ということになりますが、今ではエイリアンの乗り物を総称して UFO ということ、いうふうになっています。つまり、これは飛行機でもない、鳥でもない。つまり、エイリアンの乗り物、クラフト、UFO であるということです。で、ドローンというものはどういうものかということをもう一度皆さん見てくださいね。ある方はですね、もう発表すると同時に、こんなのはドローンだ、球体のドローンだなんて書いておられましたけども、それ以後ですね、私がじゃあその写真を見せてくださいってお願いしましたけども、連絡はありません。これがドローンですね。先ほどのヘリコプターのそばを通ったドローンだとするならば、かなり高度高いところを飛んでますからね、無線操縦では無理ですね。目では見ることできませんので、これが球体ドローンと言われているものです。確かに球体ですよね。丸いです。しかし、口の選ぶ島の上空を飛んでいた、まあ謎の物体とは比較にならないと思います。まあ、今ね、お見せしました球体ドローンというのはまだおもちゃの段階ですからね。しかし、この、もう一度この画像を見ていただきたいんですね。そして左が、ジェレミー・トーマスさんが撮られた写真です。共にひらひらしてますね。このひらひらはどう、ひらひら感はどうして生まれるかと言いますと、先ほども言いましたように、回転しているためと考えるのが私は合理的だと思います。まあ皆さんの判断はいかがでしょうか。まあ、どちらが正しいか正しくないかというよりもですね、皆さん自身がどのように判断なさるかということなんです。で、鳥型の UFO ということになりますが、真一直線にこれ飛んでるんですよ。そして上下感がないでしょ。鳥は羽ばたいた時に、羽を下を下ろした時に、かすかに上へ上がりますならね。で、下ろして、羽を下げた時に高度が下がるんですね。それを繰り返すわけです。で、その、まあ、羽ばたいてる感じはしますが、しかし、この物体が上下に動いてる動きはないですね。そして、羽ばたいてるとするならば、小型の鳥なんですよね。大型の鳥は、もっとゆっくりと羽ばたきますから。ということで、私は鳥ではないと結論付けました。ということで、結論ですけども、これは、横浜に5月3日に現れた、飛んでいた UFO です。下は、2013年の11月24日に、ジェレミー・トーマスさんが撮られた UFO です。上は、鹿児島
口の選ぶ島の上空を飛んでいた UFO です。そして右が1952年にワシントン市上空に現れた UFO です。そして下がチリのカルブコで現れた UFO です。右の二つについては続くビデオの中で紹介しますので、また興味のある方はご覧になってください。ただここで注意したいのは、カルブコに現れたのは5月2日、そして横浜に現れたのは翌日の5月3日、ジャパンタイムということになります。何か関連性があるのでしょうか、ないのでしょうか、大変興味深いところです。なお、その前後に鹿児島で現れたということは、時系列的に考えて、宇宙時間的に考えて、同一の UFO で考えるのは、これまた合理的なことだと私は考えます。ということで続くビデオをご覧ください。Thank you and bye for now. Hello, this is Taro Yamamoto, Nobuko Yamamoto,and Hiroshihayashi, Japan. Twin-shaped UFOs over Washington, D.C. and Yokohama City, Japan. Though UFOs over Washington, D.C. were witnessed by many people on that night of July the 19th, 1952, on the contrary, no one realized the UFO flying over the sky in Yokohama on the day of May the 3rd, 2015.The UFO over Yokohama bears a close resemblance to those UFOs witnessed in Washington, D.C., and here's my report about it. In Japanese, number 1445で横浜市の港未来上空を飛んでいた UFO のレポートをしました。で、それと大変よく似た UFO が1952年にワシントン市上空で多くの人たちによって目撃されていました。同じようにツインタイプの UFO です。横浜市を飛んでいた UFO は左右が違った形状をしていたこと、間に隙間があることからツインタイプの UFO と私は判断しました。が、問題はワシントン市上空に現れた UFO です。写真で見る限りツインですが、カメラのブレによるものと私は思っていました。が、改めて検証し直してみると、ブレでないことが分かりました。左右の大きさがそれぞれの UFO によって違っていたからです。なお、ワシントン市上空を飛んでいた UFO についてですが、動画も残っています。が、動画の方は私はフェイクと判断しました。UFO が議事堂の屋根に隠れるとき、UFO が屋根と重なっているからです。確定的なことはわかりませんが、ワシントン市上空に現れた UFO がこのような形をしていたとなると、その形は横浜市の上空を飛んでいた UFO と形が似ているというより同じと私は判断します。横浜市の上空を飛んでいた UFO が本物であるなら、あの夜、ワシントン市上空を飛んでいた UFO も本物ということになりますね。そういう視点からも、このビデオをお楽しみください。なお、この動画の後に続いて、横浜市上空を飛んでいた UFO、続いてワシントン市上空を飛んでいた UFO をお楽しみいただけます。で、今、皆さんに見ていただいているのは、ワシントン市上空を飛んでいた UFO についてのものです。左右の形状が、それぞれの、UFO によって違うということ。そして、窓には、同じようなブレが見られないこと。などによって、ワシントン市上空を飛んでいた UFO は、単体型の UFO ではなくて、ツイン型の UFO であった可能性が高くなったということですね。これだけでツイン型とは言えませんけども、ワシントン市上空を飛んでいた UFO がツイン型であるとするならば、その形は、去る5月3日に横浜市上空を飛んでいた UFO の形と大変よく似ているということですね。で、これがですね、カメラのブレでないことはですね、間に隙間があることによって、それがわかります。また左右がですね、違った形をしているのがわかりますか？そして右の方には、窓らしきものも見えるんですね。注意深くご覧ください。黒い隙間の間に、何かしら色の黒いと言いますかね、丸いような窓のようなものも見えます。
いわゆる、まあ、1、2、3、4階建ての、まあ、UFO ということになります。大きさはわかりませんが、かなり大きいものではなかったかと私は判断しています。そしてこの突起物が右の方は上に、左の方は下に出ている。ちょうど反転しているのがわかります。いかがでしょうか?ということで、続くビデオをどうかお楽しみください。Thank you very much. And bye for now. Hello, this is Taro Yamamoto, Nobuko Yamamoto, and Hiroshihayashi, Japan. Most probably a twin-shaped UFO of Minatomirai, Yokohama, Japan. It's a great honor of mine that I can show you a footage and some photographs presented by Mr. Taro Yamamoto, honor, a member of the House of Councilors, and Ms. Nobuko Yamamoto, his mother, here on this occasion.On the day of May 3rd, on the Constitution National Day of Japan, 30,000 people gathered at Minatomirai, Yokohama, Japan for Mr. Taro Yamamoto. Mr. Taro Yamamoto was on the helicopter at that time with some of his crews. I respect here for their courage and permission to put their names in this video clip, for which I thank them very much.連休の、真ん中の時にですね、本当に大切な時間を割いて皆さんが、現場にここ港未来に足を運ばれています、私正しい報道ヘリの会リポーター参議院議員山本太郎です。よろしくお願いします。その実況中継中に UFO が映り込んでいました、注意深くご覧ください。右から左へと流れていきます。わかりましたか？では、2倍速にしてみます。この線に沿って UFO が飛んでいきます。わかりましたか?これがそれですね。今度は3倍にしてみます。右の方に注意してください。飛んでいくのがわかりましたか?では今度は10倍にして皆さんにご覧いただきます。この辺りに現れます。で、当初、まあこれを見つけた人もですね、鳥かと思ったそうです。が、山本信子さんがですね、この部分を写真にしてみて、大変驚かれました。ではもう一度10倍速にして、そして部分的にストップモーションにしてみます。注意深くご覧ください。今ここにありますね。で、いわゆるアップロードされた動画では画面が不鮮明ですけども、実際にはハイビジョンクラスの画像であったと思われます。今左の方に来ましたね。で、球体であることがこのあたりでわかります。二つの球体がくっついています。大変珍しい形ですね。皆さん自身でご確認ください。少なくとも飛行機でもないし、鳥でもないということです。これは何かということですね。で、もう一度検証しています。ここに、今それが飛んでいます。で、そのまま拡大しますと、まあ、こうしたぼんやりとした形ですね。で、まあ、当初、画面上で写真を撮り、このように拡大してみました。もう一度やってみます。今度はここへ行きました。拡大してみます。さらに拡大してみます。横線がですね、島のように走っているのがわかります。今度はここで拡大してみます。こういう形なんですね。で、これ以上拡大できないものかと思っていましたら、
山本信子さんが写真を届けてくださいました。元の画像から、いわゆるスティール写真に起こしたものです。それはもう少し後で、皆さんに紹介します。横線が入っているのがわかります。形は球体です。そこで私の手持ちの資料と、今までにですね、確認された UFO の資料と比較してみました。が、このようなトゥインタイプと言いますかね、球体が2個くっついたかのように見える UFO は大変珍しいと言いますか、リストにはないことがわかりました。形的には球体であり、横のラインがあるから、サンドイッチのようになっていると。そういうふうに考えられます。さらに検証を続けてみます。これが山本信子さんが届けてくださいました写真です。で、拡大してみます。さらに拡大してみます。こうした物体が横に行ったわけですね。が、当時ですね、ヘリコプターの中の山本太郎氏も、そして港未来にいた3万人の、皆さんもですね、この UFO に気づくことはなかったそうです。後で、この動画を見ていた人がですね、何かおかしいってことで調べてみたら、このようなものが映り込んでいたというわけです。で、私がお名前を明記してよろしいですかとお聞きしましたら、山本太郎氏も、山本信子氏も、いいですよ。事実は事実ですから。私はその勇気に敬意を表し、感謝します。これが、その物体です。飛行機ではありませんね。鳥でもありませんね。こうしたものが5月3日、堂々と、あの大都市、横浜の上空に現れたと言いますか、飛んでいたということですね。皆さんは、この事実を、どのようにお考えになるでしょうか。これは、事実なんですよ。が、ここで終わったのでは、山本さんも、視聴者の皆さんも、満足なさらないと思います。これはタカイン東京さんが届けてくださったビデオです。去る5月1日、日本時間では4月30日にですね、チリのカラープコ火山が爆発しました。その時の様子を捉えた写真ですけども、その中に見た感じですよ。同じタイプのツイン型の UFO が映り込んでいました。これがそのビデオです。右の方に火山灰が登っていくのが見えますね。そして、この拡大したところで注意してください。二つの球体らしきものが浮かんでいるのがわかります。カメラのブレではありませんね。そこに注意してください。で、その同じビデオの中には、別の、って言いますか、多分、同じかどうかわかりませんけども、同じ一連の流れとして、こんな UFO も紹介されています。こちらの方は、一見、なんて言いますか、一個の UFO に見えますが、時々動くと言いますかね、位置を変えたときに、2個に分離するかのようにも見えます。これはね、はっきりしませんが。このように2個に見える時もあるということですね。これは雰囲気って言いますか、周りの様子からして夜ではないかと思われます。そして、その UFO をこうして今車の中からって言いますか、追いかけてるわけですね。この下の方です。下の方に降りてきますね。これは星ではありませんね。明らかに動いています。で、さらにもう一度、カルブコ火山に戻りますが、
間的にはまた別だと思いますね。今の流れから見て、一回夜になり、そして朝になったのか、その翌日になったのかわかりませんけども、やはり右側に、UFO らしきものが映り込んでます。雲の下にありますからね。まあ UFO ということになるわけですね。となりますと、5月29日に爆発した、プチの選び島のあの火山のふもとに現れた物体は、まあ、鳥説が有力になってますけども、鳥ではないというふうにも考えられるわけです。で、検証しています。まあ、これが、今言いましたように、カラブコ火山で目撃してまたカメラに撮られた、まあ、UFO ですね。そして下が、横浜に現れた UFO です。信子山本さんが届けてくださいました写真です。ツイン型であることがわかります。ということは、4月30日、日本時間でですよ、から5月3日にかけて、このツイン型の UFO がですね、それまで例のなかったツイン型 UFO が、この地球に現れたということになります。山本太郎さん、お名前と顔を出してよいという山本太郎さんの勇気に、敬服します。感謝します。